welcome and good evening. I'm David Goodman, professor of East Asian Languages and Cultures, and I'm delighted to see so many of you here tonight for this performance by Sei Nendang. Sei Nendang is a little theater troupe. It belongs to an informal movement called the Little Theater Movement that began in Japan in the 1960s. The purpose of the movement was to try to create a modern theater for Japan that was not simply a copy of Western models. Sei Nendang is one of the more recent troupes that represents this movement. It was founded while its founder, Oriza Hirata, was still a student at the International Christian University in Tokyo in 1982. It became well known in the 1990s as a reaction against the more extravagant, flamboyant, excessive, histrionic kinds of theater that were practiced in Japan during the 1980s, during what's come to be called the bubble economy. The Little Theater Movement aimed to try to find a way to express the realities, the sensibilities of modern, contemporary Japanese life. And Sei Nendang is particularly known for its experiments with language and its experiments with trying to find out how to express the way Japanese communicate in everyday life. The two plays that you're going to see tonight are both about something that we at the University of Illinois are very familiar with, conferences. The first play is the Yalta Conference, which, as you know, took place in February of 1945. Franklin Roosevelt, Joseph Stalin, Winston Churchill gathered at Yalta, which is on the Crimean Peninsula in what is now Ukraine, to decide about the disposition of the world in the post-war period. The second play is a different kind of conference. It's about, it's a spoof, a takeoff on the famous story of the 47 loyal retainers. This is probably the most famous, one of the most famous stories in Japan, and certainly the most famous play in the traditional Japanese theater repertory. The play concerns a real event that took place in 1700, and the vendetta that the loyal retainers of the Lord of Akko staged in January of 1701. The play concerns the conference, the way these, the loyal retainers of the Lord who was forced to commit ritual suicide, Harakiri, came to the determination that they were going to avenge their Lord and stage a vendetta. What the two plays have in common, I think, aside from this theme of conferences, is the very haphazard way that the decisions in both cases were made. The humanity of the people who were involved in making the decisions, and the sort of wildly disproportionate nature of the decision-making process relative to the long-term historical consequences of the decisions that were made. Tonight's performance has been made possible by a number of institutions and campus units. There's a full list in your programs, and I hope you'll consult it. I just want to acknowledge a few in particular. The North American tour of Sei Nendang is made possible by the Japan Society of New York and is funded by the Japan Society, the Sezon Foundation, and the Japanese Agency for Cultural Affairs. Here on campus,
We've received particular support from the George A. Miller Committee, the Department of East Asian Languages and Cultures, the Center for East Asian and Pacific Studies, the Foreign Languages Building, and a variety of other units, too numerous to mention right now. I especially want to acknowledge and thank the Consul General of Japan, who is with us tonight, Mr. Yoshizawa, if you would mind standing. Mr. Yoshizawa has been extremely, Consul General Yoshizawa has been extremely cooperative and helpful and supportive, and we're very grateful for that. Thank you. Finally, I want to tell you that there will be one, there are two plays, as I said. The first is about 30 minutes long. The second is about 50 minutes long. And in between, there will be a 10-minute intermission. It's a very short intermission, and I suggest that you, if at all possible, you do not leave the theater. It's a time to stretch, talk. If people go out and then have to come back in, we're going to have a lot of confusion. So if you can avoid going out, please hang around, and we'll proceed with the performance as soon as the actors are ready. Again, thank you very much for coming tonight. I hope you enjoy the show. くえうえたるものよ、食事の日は近し、さめよ我が味噌汁、朝月入れて、暴食の鎖立つ日、腹は沈えて、机隔てつわれら、かいま結びゆく、いざ召し上がれ、いざ古い現場、あんたがしょなるあれだな、ほのいざ召し上がれ、いざ古いつけいざ、あんたがしょなる我らのもの、
健康そうで何よりですね。健康だけが取り柄で。あら、チャーチルさんはまだ？え、まだのようですな、どうも。あれ、あの人また太ったらしいですよ。え、チャーチルさん、全くよく戦争やってて太れますな、あの人も、ね、それだから資本家は信用できないね。決めつけなくてもね、あなた資本家だからって。フロルタリア革命勝手ーす。あのうちも資本主義だから。はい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 、まあ、お給与ばらかで。あ、どうぞどうぞ。はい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 。いいかげんしあがれ、いざ狂いつけいた。自分で自分で。いやいやいや、どうもどうもどうも、くれましたよ。あ、そうそう、少しにも少しにも、チャージになったというまた収まりました。いや、まあ、おかげさまで。少しお痩せになって。もう激痩せ。あ、ちょっと待った。何？いや、どっから見ても太ってるよ、この人。まあまあ、それは主観の問題だからね。そうそう、自由主義だから。俺たち科学的に話そうよ。科学的にも自由だから俺たち。自由自由。まあ、いいけどね。いやいや、大統領のご協力には心より感謝いたしております。じゃあもう少しフランスがしっかりしてくれればね。そうなんですよ、もうあの国はいっそうだらしい。ちょっと負け口ばっかり聞いちゃってるからね。ワインばっかり飲んでたから隠れてきたんだね。はいはい。平等に平等に。労働者よ、団結せよ。資本家はお茶入れろ。すいません。何ですか？ソビエト軍はいつ頃本格的にドイツに入っていくわけ？来月中の進軍を考えております。え、そんな早く？ええ、まあ早いに越したことはないですからね、こういうことは。あ、そう。何か。いやいやいや、それはまあいいんじゃないですか？ねえ。まあねえ。そうするとあれ、ベルリンまですぐって感じかな。いやいや、だからそこなんですよ。何が？だからドイツ軍の抵抗がね、どの程度のものなのかってことでしょうな、これは。あ、まあね。マーネじゃなくてね。ポーランドでだって大変だったんだからね、こっちは。いやいや、マーネじゃなくてさ、ほんと。そうだよ、ちょっと無責任すぎるんだよ、アメリカは今回。何言ってんの？今回っていうか、いつもでしょ、アメリカさんの無責任はね。そんなこと言ったってよ。だったらさ、西部戦線にもうちょっと兵隊送ってくれてもいいんじゃないの？そんなこと言ったって大変なんだよ、日本はまだまだ気狂ってるしさ。ああ、どうなんですか、そっちは。そんな、それこそ一言みたいに言うなよ。いや、だってまだうちは参戦もしてないし。だからさ、いつ参戦してくれるのよ。いつも何もうちはだから初日中立条約ってのがあってですね、ロシア人が条約守ったことがありまして。何を。まあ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 、ここは穏便に。悪いのは日本とドイツなんですから。ちょっと話元戻しましょうよ。で、あんたさ、どうすんのよ、ポーランドは。ちょっと待って。何？それだって後の話でしょ。後っていうか、んポーランドっていうのは、この戦争が終わったらってことでしょ？もちろん。それ今日話すの、ここで？え、うん。それちょっと早いんじゃないな、まだ。どうして？ポーランドはいいんじゃないかな、今日話し合わなくても。どうしてよ。話し合ってもいいけど意味ないじゃん。何が？だって、いいよ、あそこは。うちがちゃんとするから。
何それ。だからソビエトの問題でしょ、ポーランドは。どうしてそうなの。だって普通そうじゃないの。占領した国が責任持つんでしょ、そういうことは。だからさ、そういうこと今までみたいにやってるとまた戦争になっちゃうから、戦争の後もきちんとこの3カ国でどうにかしましょうってことでしょ、今日集まってんのは。じゃなくてさ。まあそうだな。でしょ。でも今日はまだいいんじゃないの。ちょっとじゃああんたはさ、何しにこのクリミア組んだりまで来たんだよ。戦略を話し合うのかと思って、この後何言ってんだ。だってまだいろいろ決めなきゃならんでしょ。だってもうそういうことはさ、将軍たちの問題になっちゃってるでしょ、作戦のことは。本当にリーさんに言われたから弱いくせに。どうしてよ。まあ、あれどっか行くの。ちょっと薬飲んでくれ。あー、ホッカーがあるからもういいって言うんだと思って。大変ですな。大丈夫。大変ですな、ルーズベルトさんも。もうすんごいの、薬漬け。ああ、もうだから資本主義はね。いや、資本主義は関係なくてね、あれは病気だから。プロレタリア独裁万歳、労働者は風邪ひかない。はいはい、はい。しかし、ドイツはいつまで戦争続けるかな、ね、あれさ、どうしても殺せないの？ヒトラー？おう、ヒトラー。そう言われてもどこにいるかも分かんないからな。あ、そっか。とにかく行ってみるよ、ベルリンに。あれどうだったの、ユダヤ人は。あ、ひどかった、やっぱり。あのね、アウシュビッツってとこ先月解放したんだけどね。聞いた聞いた。ひどいのよ、それが。本当に。そんなにひどい？人間のやることじゃないね、あれは。あんたが言うんだから本当にひどいんだろうね。どういう意味よこれ。いや、やめてよそういうこと言うの。ごめん。どれぐらい殺されてんの。わかんない。え、わかんない。わかんないってどういうこと。わかんない。100万人以上だった。500万人って言ってるやつだったよ。バカだ。あ、もう帰ってきた。早いね。うん、ビタミン剤だけだから。ねやっぱりユダヤ人大変なんだって。あ、そう。すごいんだって。500万人だって殺されたの。え、だってそんなにいるの、ユダヤ人って。わからん。いるの。まあ、ポーランド人も随分ごちゃ混ぜで殺されたみたいだけどね。そう。今だから大変だよ。あそこら辺住んでたドイツ人がどんどん逃げ出して。ポーランドから？そうそう、もうドイツ軍は逃げれば、逃げるドイツ軍にドイツ人がすがりつくわ。ポーランド人は怒り狂ってそのドイツ人殺そうとするわで。そりゃそうだろうな。うちの軍隊だってもうセーブ効かないよ、あんなになっちゃう。ソビエト軍が手に負えないっちんじゃ大変だな、おい。おいおい、なんだよ、急に。いや、怒ったの。あんたちょっと失礼だよ。違う違う、ちょっと忘れてた。何？ブダペストに進軍命令出さなきゃいけなかった。もう忘れてた、忘れてた。ちょっとまだ行ってなかったんだ。みたいだね。のんびりしてないからず。ていうかさ、スターリンが全部やんなきゃ動かないってとかすごいよね。だって勝手にやると粛清されちゃうんでしょ。まあそりゃそうでしょ。だから全体主義ってのはな。困るんだよね。まあナチスが倒れることになったのは良かったけどさ。その後にソビエトが来るんじゃな。まあね、やっぱり東ヨーロッパは取るつもりでしょう。まあ、あの勢いだとな。ポーランドももらうって言ってたもんね。頭痛えよな。まあもう一回戦争ってことなんじゃないの、いずれ。あれさ、ナチスがユダヤ人ずいぶん殺したとか言ってるけどさ、あいつだって相当自分の国の人間殺してるよな。そう、そこなのよ、俺が言いたいのも。うん、まあ言えないと。いや、言えよ。何だってよ。言えないよ、私は。何だよ。怖いよね。困ったね。だってさ、自分より優秀な将校をほとんど粛清しちゃったんでしょ。負けるはずだよね。よく盛り返したよ。負け強いよね、ロシア軍は。だってあいつらいくら兵隊死んでも全然平気なんだもん。ロシアとだけは戦争しない方がいいってことだな。どうだったの。どうだった。順調順調。オルカンハンター元気いいよね。まあね、どうだろう。この後が心配なんだけどね。あれ、あの、ギリシャはうちがそのまま抑えますよ。いや、ギリシャはいいんだけどさ、クロアチアとかさ、ナチスに協力したやつらとセルビア人の間がね、後々しこりが残るべさ、あれは。さあ、どうすんのよ。どうすんのって一緒に考えてよ、そこ。バルカンハットはな、チトーさんがどうにかしてくれると思うんだけど。え、任せんだ。まあ、めんどくさいからね、あそこらへんは。はあ、珍しいね、あんたにしては。まあ、ルーマニアとチェコだけ抑えられればね。あとポーランド。だからポーランドは後だっつってんだろうが。まあいいんじゃないですかね、今日はそんなところで。方向性は出てきたんじゃないですか。出てきた出てきた。どって？いや、まあこの3人でさ、
仲良くやるってことでしょう。そんなことは分かってんだよ。仲良くやるな階段。すいません。チョコレート。まあ明日もあるしな。そうそう、明日もやるってでしょう階段。けどさ、じゃあ明日また同じ時間ね。今日ちょっと眠くなっちゃった。ああ時差ボケでね。ああダメだよ。何も。いやいやユダヤ人のこと。何？いやだからイスラエルのことですよ。まったく。もうさっき話しようと思って話そらすから。いやいやそんなつもりはないよ。ああこれだけは今日少し話しかないとな。そっか。じゃあ明日あれでしょ。日本のこととか話すんでしょ。何？話すって言ってもイスラエルは仕方ないんでしょ。まあ。ずいぶん金出させてるからな、ユダヤ人には。うちもだよ。いや、金のこともそうだけど、これだけ殺されたらさ、やっぱり自分たちの国欲しいと思うでしょ、それは。ね、安住の地っていうやつね。まあ、実際うちのユダヤ人も出てってもらった方が助かるんだけど、大部分。それはまあ、どこでも同じでしょ。でもそれ、イギリスの問題でしょ。ほとんど。うん、じゃなくてさ、あんたんとこがアラブ人にも適当な約束するからこういうことになるんでしょう。ほんと無責任ですよ、イギリスさんはいつも。いやだからあれはさ、これオスマントルコとのこと言ってたんでさ、まさかこんな具合になるなんて思ってなかったわけでしょ、誰も。嬉しいらないと。あ、そんなこと言ったら何？俺だよ。あんたんとこでしょ、ユダヤ人最初に虐殺したの。いや、あれは帝政ロシアのしたことだからね。前の王様のしたことです。ニコライが悪いんです。いやそんなこと言ってたさ、ユダヤ人ですよ。そう思う。あんまり遡っていくとさ、バビロン捕囚は誰のせいって話になっちゃうからさ。どうにかするよ、イスラエルは。どうにかしてよ、ほんと。分かったって。多分、うちの方からも相当移民すると思うんだよね。今の勢いだって。アメリカでもそう。まあ、ユダヤ人って言っても、金持ちばかりとは限らないからね。そうだろうね。もう、随分言ってたんでしょ？シオニストっつのあれ。言ってる言ってる。じゃあさ、アラブには、ちょーっと我慢してもらって、イスラエルもちょっと作ると。ほんのちょこっと。おいで、パレスチナも、ちょこっと。でもエルサレムはどうするの？いいよ、それ難しいこと後で考えれば。いいのか、それで肝心なとこだと。国ができればさ、みんな納得するよ、それは。そんなもんかね。そうなんですよ。だってさ、今まで国がなかったところにさ、ユダヤ人もパレスチナ人もこれ国が持てんの。それみんなも万々歳ですよ。そんなもんかな。ちっこい国のことはよくわかんねえよ。それじゃ、今日はこれでお開きということで。はいはい。じゃあまた明日。おやすみなさいです。おやすみなさい。あ、はい、どうもどうも。スパシード、スパシード寝坊したみたいで。なんだよ、さっき電話がありました。本当に誰のために戦争をやってると思ってんだろうね。全く全くですな。さあ、ちょっと昨日の態度も変じゃなかった？変でしたな。変ですよ、はい、
元はといえばさ、イギリスとかフランスとかがさ、好き勝手に植民地こさえてきたからということになったんじゃないの？うわ、全くその通り。一体何、イギリスなんてさ、世界地図見てみなさいよ。日本より小さいんだから、あの国は。そうだそうだ。島だからね、こんなでしょ。そこまで小さくはないでしょうけど。うちらみたく大きな国抱えて人間たくさんいてってんじゃないんだからさ、あの島の中で我慢してなさいってことでしょ。それは大統領、今日はなんだか過激で、いやいやいや、強気で、いやいやいや、いい知らせで、いやいやいや、チャーチルかっこー、失望してしまいました。大きですな、いつも。いやいや、いつもってことはないんですけども。また今日は一段と顔色も良くて、もうぐっすり寝ましたから、空襲もないし。空襲っていうのは怖いの？まあそりゃそうですよ。もうどっから何降ってくるかわかんないですから。あ、そっか。オタクも相当やってるでしょ。まあなんかね、上から見てると綺麗だしよ。いいな、そういうの。日本ってさ、全部家がきっと紙でできてるじゃない。だからもう絵でもいい。なるほど。早くなんかに命中するとね、花火みたいなの。だから何で英語で話した。日本ですな。はいはい。なんで急に黙り込んで。だって頭痛いよそれ。どうして連戦連勝じゃないのよ太平洋は。だけどどう考えたってもう負けてんのにさ、戦争やめないんだもん。まあな。やめてくれよいい加減。まあまあ。だって聞いたでしょ、神風の話。あ、聞いた聞いた。飛んでくるんだよ飛行機が。信じらんないよ。信じらんないよ。それはソビエト軍でもできませんよ。でもさ、あれってあんまり成功しないんでしょ、神風って。うん、そりゃそうだけどさ、でも怖いらしいよ。キチガイが爆弾抱えて向かってくるんだから。まあな。頭痛いっすよ。もう勝負決まってんのにさ、絶対降伏しないんだもん。それも聞いた。泣いちゃうよね。うちの部下にも聞かせてやりたいよ。で、最後突っ込んでくるんでしょ、玉砕とかバンザーとか言って。そうそうそう、ナチシュール立ち悪いね、そういうとこは。イタリア人なんてバンザーって言いながら降伏してきたのにな。1億玉砕とか言ってるでしょ、日本は最近。そうそう、本土決戦だとか言ってみんな死んじゃうつもりらしいよ。1億玉砕して何守んだっちゅうの。やっぱ天皇かな。だから国民がいなくなって天皇だけ残ってもね。人民がいてこその独裁者ですからな。いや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 、私のことじゃなくてね。お茶お茶お茶っと。ねえねえねえ、でもさ、日本人ってさ、本当に1億人もいんの？あ、どうだろう、自分で自分で。あ、じゃあ、はい。でも結構いるんだよアジアは。うじゃうじゃと人が。まあインドなんてもう何人のか分かんないぐらいだもんね。朝鮮人とかも足してのことじゃないですかね。ああ、そっかそっか。あ、そうだそうだ。あれはやっぱり朝鮮とか満州でも相当ひどいことやってんだろうね。それはアウシュビッツみたいなこと。まあ日本人だからね、やってるでしょそれ。残酷だからね。うちの捕虜も随分虐待されたよ。刀で首切っちゃうのもあるから。じゃあ朝鮮でも戦争終わったら大変なことになるかな。そうだろう、アジア人同士だからね。てかさ、どうなんだろうねそこら辺は。アジア人同士だから憎いだろそれは。 うちは朝鮮はもらいたいんだけどな。え、朝鮮、何もらうって。だからドイツが降伏したら対日戦に参戦するけんど、はいはい、その代わり朝鮮が欲しいんだな。欲しいっつったってもう朝鮮は独立させるしかないでしょ。あそこはだってちゃんとした国だったんだろうと。あ、よくわかんないけど、まあ多分。いや、うちは独立はさせますよ。朝鮮もポーランドもあんたたちのとこと違って。何その言い方。いやいや、そんな植民地主義はしませんよ。うちだってね。じゃあインドはどうすんのよ。今関係ないだろう。でもまあ世間は関係ないとは見ないよね。そうですよ、インド人あんなに兵隊に使って。まあ俺も最近はね、何らかの形で独立させるしかないかなと思ってんだよ。やっぱガンジー。うん、ガンジー、あいつ人気あるからな。だって下手くそか、あいつの方が歴史に残るよ名前。まあ、ありうるありうる。冗談じゃないよな。冗談じゃないよ、戦争してんのは私たちなんだよ。そうだそうだ、何様のつもりだ。お坊様だろ。なるほど、
うまいね。いやいや違うよ。え？あいつ坊主じゃないんだよ。え、そうなの？うん、だってハゲじゃん。ハゲが坊主とは限らんでしょう。え？じゃああいつ何なの？何者なの？だからわかんないんだよ、本当に何者だか。気持ち悪いね。うん、まあでも。じゃあ、あいつがイスラムまでまとめられるのかよってことでしょ。それは無理だろ、いくら人気あっても。無理無理、イスラムは。うちだって大変だったんだから、あいつらねじ伏せんの。そうだろうね。カスピ海どれだけ血に染めたことか。キャビアがいくらになっちゃったよ。グッジョブ、グッジョブ。やるのね、日本と。いいのね。まあね、ドイツが降伏したら兵隊シベリアに送って一気に満州に攻め込むことになると思いますよ。びっくりするだろうね、日本人。泣くね、きっと。なんか、だって日本の方はうち通じては平行処理したいらしいんだな、これが。え、そうなの？バカだね、あいつら。まあ、もうここまで来たらね、バラにもすがる思いって感じでしょ。まあな。あれ、中国はどうするよ。どうするったって、証拠遺跡がいるからな、そこは。あいつで大丈夫なの、本当に。しょうがないよ。一応、正当性あるよ、あそこの政府は。翔ちゃん、カイロにも呼んじゃったしね。いや、だってさ、もう言ってることダメダメだったじゃん、あの時も。そりゃしょうがないよ、アジア人だもん。それにしてもさ、もうちょっとマシな奴はいないのかってことでしょ。毛沢東は現実的にどうなのよ、それは。漢字より分かんないじゃん、あいつ。分からん、全く分からん。本当に毛沢東が出てくればね、うちはそっち応援しますよ、立場上。まあ、そこら辺は朝鮮も一緒なんでしょ、事情は。朝鮮にも誰かいんの？うん、なんだっけな、キムなんとかってのがいる。全部キムなんとかでしょ、そこは。いやいや、うちにもイーなんとかってのがいるよ。朝鮮はだっていいだろう、こっちで。結局そこに来るか。北海道。ちょっと待ってよ。だからさ、そういうことになるから今話し合っておきましょうってことでしょ。イギリスはインドのことだけ心配してればいいんだろ。だからそれは別の問題だっつってんだろうが。どうしてだよ、一緒じゃないか。マレーシアとかね、ビルマとか、どうすんのよ、実際。あ、ビルマはね、なんかこっち着くらしいよ。え、でも独立はしちゃってるわけでしょ、すでにあそこは。なもんは日本がどさくさに紛れて独立させたんでさ、そんなこと言ったら満州だって同じじゃない。満州とビルマは違うよ。じゃあ、あんたんとこのフィリピンはどうすんの。フィリピンは独立させますよ。言ったな。あのね、アメリカはね、基本的に領土的野心はないっすから。じゃあ俺やっぱ朝鮮もーらい。そうじゃなくて、私もないから、お前も我慢しろってことでしょう。じゃあ、ソビエトは日本と戦争しない？幼稚園児か、お前は。そんなこと言ったって、何人のロシア人が死んだと思ってんだよ。これで、何も、領土も何もないんじゃ、どう説明すんだよ。死んだ兵士とか、その家族とかに。いやいや、そりゃそうなんだけどさ、負けた国あんまりいじめるとね、そりゃもう一回ドイツみたいになっちゃうでしょ、それは。とにかく朝鮮はもらいますよ。どこ行くのよ。反動分子の証拠がいてね、軍事裁判の判決下すの忘れてた。え、今ちょっとすぐ戻ってくるから。今じゃなきゃダメなの。反動分子っていうのはね、ゴキブリみたいなもんでね、一匹見つけたら30匹はいると思わなきゃダメなの。だからすぐに元を立つ。いやいや、ちょっと待っててくださいね。行っちゃったよ。なんだいありゃ。泣きながら怒って笑ってたよ。あれ、死刑ってすぐなんでしょ。すぐ執行、チュンって。だろう、そりゃ。怖いねー。怖いよ、もうほんと戦争どころじゃないよ。どうすんのよ、ドイツも朝鮮も取られちゃう。中国も取りかねないよな。だよねー。だよねーじゃなくてさ。はーい。あれ、なんか余裕だね。そうだ。あ、そうだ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 。あのさ、ちょっと噂で聞いたんだけどさ、なんかすんごい爆弾作ったんだって。え？来たね。同盟国でしょ、同盟国。一緒に戦争戦ってんでしょ。何爆弾って。とぼけるね。とぼけてないよ。なんか聞きましたよ、エジンバラぐらいの街なんか一発で吹っ飛んじゃうようなやつ作った。
って。おお。でもいいから教えちゃいなさい。あのさ、はいはい。あれさ、私思ったんだけどさ、日本ってロシアに勝っちゃったじゃない。たまたま昔。ん？何？いや日露戦争。あは、何突然？勝ったでしょ。あれは勝ったのか、あの戦争は。本人たちはそう思ってんだからさ。ねえ。でさ、勝っちゃったもんだからさ、あれでわけわかんなくなっちゃったんじゃないかな。まあね、そういう面はあるだろうね。だよねー。で、おい、爆弾どこ行っちゃったんだよ。ああ、もう帰ってきたー。すいません。あら、もう終わったの？はいはい。反動分子の将校とね、あと士官学校の寮でそいつと同室だったの2人。スパッ。私さ、この戦争終わんないんじゃないかなって思う時があるんだよね。何よ急に。なんだかね、最近ね、少なくとも私が生きてるうちには終わんないんじゃないかなって思うんだよ。そんなにお弱気な。ルーズベルトさんらしくないのね。ああ、現実の話じゃなくてね、ちょっと急にそう思うことがあるってこと。そう寂しいこと言うなよ。権力者の孤独っていうやつね。だね。わかるよ。俺もファイト頑張っ待っていこう。だって勝ってんだから、なんだかんだ言って俺だって。そうだそうだ。だよね。そうだよ、勝ってる勝ってる。あのさ、沖縄さえ落とせばさ、さすがに参ったって言うと思うんだよね、日本も。あそうだ。そこでロシアが参戦すると。おお、そうだか。勝ってんだ。よーし。イギリスはどうすんのよ。イギリスも行きますよ、ガンガン。ヨーロッパ収まったら。よし、そこでうちもドカーンと。え？いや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 。え？ドカーンと何？何？なんか今こんなことしてる。なんちゃって、なんちゃって。なんで立ってんの、あんた。いやー、あのちょっとおしっこ最近近くて。行ってらっしゃい。わかる？そのレーニン像の横右に曲がったとこ。おかしいよね。おかしい。聞いた？新しい爆弾の話。おお、聞いた聞いた。何なのよそれ。いやだからそれはこれでしょ。ドカーン。だから何なのそれ、実際のとこ。いやまあわかんないんだけどさ。いやさっきも鎌かけたんだけどさ。言わないのよ。本当？何？そっち側で隠してんじゃねえの？隠してない、どうして？なんかね、うちの奴らの調査だとさ、あんた方、戦後の主導権握るためにすっごい爆弾最後に使うっていう話だよ。何よそれ。いや、うちのスパイがそう言ってるよ。いや知らないよ、本当に。そう？いや、だってね、うちのスパイの話だとね、ジェームズ、いやいや、それは映画だけど。あれ、何、本当にはいないの？ロシアより愛を込めて。それが映画でしょ。なんだなんだって、そういうことじゃなくてね、なんかね、うちのスパイの話だとね、どうもドイツから亡命してきた学者たちがすごい爆弾作ってるって話。あらららら。なんかアインシュタインが関わってるって話。ええー、何それ。まあでも最高機密だからね、本当のところがわからんのよ。成り上がりもんに変なもん持たすとろくなことないよ。だね。だってあの国できてからまだ200年も経ってないんだよ。そうそう、だって歴史の年表見たらさ、まだうちから独立したばっかりや。そこ、それがヨーロッパのことに口出してくんなってんだよ。だよね。兵隊だけ黙って出しててくれればいいんだよ。あ、そうだそうだ。そのくせうちには早く参戦しろ早く参戦しろってうるさくってさ。まあ心底日本に手こずってんだろうね。あれだよ、オタクたちも自由主義だからって仲間だと思ってるとそのうちアメリカとことん威張り出すよ。分かった。ほんとお調子者だからさ。まあわきまえるってこと知らないからね。画面を置いといてやるか。おやめろよ。いいんだもんさ。いやでもほら今一緒の仲間だからさ。だってそれこそ新しいよくわかんない爆弾とか持っちゃったらさ。いやまあそらそうだけど、だってね、うちの下までバルトが一瞬で沸騰しちゃうくらいすごいらしい。そんなバカだ。おお、帰ってきた。帰りなさい。あんまり出なかった。まあ少しずつ出した方がいいんだよ、年取って。日本はまだ先だな。そうそう、とりあえずドイツ片付けてからと。よろしく頼みますよ。はい、はい、任しといて。もう一回会う？仕方ないね。じゃあドイツ占領したらまたどっかで会うか。はい、ねーねー。よし、決まりじゃ。今日はこんなところで。あ、よかったよかった。あれで
しょ、日本どう分けるかとかもその時でいいんでしょ、うん、はいはい、うちは北海道だから、それも分かってるべさ。それじゃこれでご機嫌よろしゅう。ご機嫌よ。あ、はい、どうもどうも。スパシーボー、スパシーボー。もしもさっき言ってたその新型爆弾っていうのが あったとして、だからそんなのないって。いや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 、もしも、もしもよ、もしもも何だ。一般論としてね、あったら使うの、あんたんとこ。さあ、どうだろう。それは何、どのくらいいっぺんに死ぬの。わからんな。知りませんよ、私は。10万人ぐらいかな。使うの、使うの。使いたいよね、新兵器だもん。地上戦になったとしてアメリカ兵がどれくらい死ぬかだね。もうあんまり犠牲出せないし。家庭の話ですよ、家庭の。今のはそんなすごい爆弾があったら、いや、あったとしても使うのはなーって。それじゃ、ごきげんよう。ごきげんよろしく。ごきげんよう、エルベ川でよ。はいはい、エルベ川で。エルベ